でも男にとってはそれいいんじゃないそれね。うわーいいじゃんっていう感じでね。新品だったんですよっていう感じで。こう曲がってるやつがこう下の方結構ね。めっちゃ細い時間で入るんじゃねえこう。撮影中ですよ。あるんじゃ？ある。ます。お願いします。まあ若干安いってこと？ああ。相当前にすごいなんかね昔じゃないそれ。冬にでも5年以上じゃないそれ。あの時が多分さコロナの直前でね。あのさやかってはさメガコーヒーでもちょっとやってなかったっけ？あ、맞아요。そう。ね覚えてる？ええ。それ誰？リジですか？部長エロいね。今日もまで。 아니 가끔 나 너무 나이 들었다 이런 생각 들잖아요. 생각해보면ああなんででかいやつないの？こんなちっちゃいやつでさもうやってらんねえんだよって言われて。 해주세요. 그랜나이트 안심이 한 덩어리 있는데 아, 우리가 양이 적어서 다 못 먹겠네. 맛좀 보실래요? 아니 저희도 고기가 되게 많이 있어가지고. 그래요? 아니면은 그냥 주세요. 그러면 감사히 먹을게요. 그러면은 버리는 거보다는 낫잖아. 보통은 있으신가? 예? 보통. 아 마타 있어요. 예. 어우, 그러면 그릇을 이따다키마스. 이거 천천히 해야 돼. 뭐니? 맷돌을 깔아라. 그런 거 있잖아. 이거 두사 밀치해서 그래요. 나 봤다니까 옛날에. 아 말했다 내가 지금. 또 비비다요俺. 깜빡이 됐어. 어디가서 됐어.
熱すぎこれ。気をつけてください。はい、気をつけてね。はい。そうそうそう。うまいうまいうまい。ゴー、ナイスナイス。 이 정도? そんな感じで、そう。こういっていくんだよ。こ 어, うなんかクロス。こうした方がいい。 더 넣어볼까요? 물? 넣어. 네. 괜찮아요. 하나만 더 넣으면 되겠지. 음. 1本ぐらいで、これでいいと思うの。お疲れ様でした。お疲れ様でした。あーうめえこれ。あ、좋네요。最高ですねこれ。あーうまいな。風俗行くとき全部なんかさ撮影中だよこれ。カットカットで編集でね。ここなんかミニトマトちょっとね。うっす。これとこうやってすごいシンプルだからね。じゃあしましょう。乾杯しましょう。お疲れ様でした。どうも。これはいい。これおつまみですよね。このミニトマトさ、甘いやつだよ。いいじゃんこれ。絶対先輩だと思うよ。やばい。ここどう？皆さん最初なんかおっぱいも見たと思ったよ。こんな感じだからね。そうですよ。そうだもんね。そう。これフォークボールですか？野球の。